山あいの集落に咲き誇る梅の花。多くは梅干しを作るために栽培されたものです。毎年この地区の人たちによって梅祭りが行われ、にぎわいを見せていましたが、過疎化が進んで2018年が最後の梅祭りになりました。今はお年寄りばかり5世帯10人が暮らす限界集落ですが、梅の木は大事に育てられているということです。